そうですね。大丈夫、結構大丈夫。長くなってあ、俺も撮ろうかな。言っていいけど、もう俺新庄で送ってくれ。カメラ切るんですかね。いっぱいいったりいっぱいいったり。うわ、やべえ。あれ。一番最初。あ、ちょっと待って、頼むよ。いや、待って。やべえ。メールがやべえことになっちゃう。やってしまった。どうしよう、もう撮ろう。